どうもこんにちは、おもチャンネルです。さあ今回ね、はいこちら見ていきましょう。はい、今回はね、新作のプラレールですね、 SC03 番の西武鉄道ドラえもん号、こちらを見ていきたいと思います。もう名前の通りね、もうとても可愛いドラえもんのね、ラッピングがされているね、ちょっとこう見えてるだけでもね、このドアのところとかこれやばいんですけどねはい、まあ実写の写真がねここ載ってますが、まあこれ今年最後のプラレールなのかな。まあ登場したんでね、こちらをね今回ね見ていきたいと思います。でちなみにね、最初に言っとくと、はい、今回この SC03 番ですね、これとねちょっとね入れ替えで廃番になってしまうのが、ここにちょっとね前に紹介した動画出しておきましょう。グレタマのねラッピングトレインがねこれ廃番になってしまうんで、まあ気になった方はぜひねこちらの方ねお早めにね買っておいた方がいいかもしれませんね。まあこういったねキャラクターもののねプラレールとかでね、後でね、ほんと後でちょっとね高くなっちゃう傾向あるんで、気になった方はお早めに。ではでは見ていきましょう。まずね、もうパッケージ先からこう見えてる通りね、はい、こんな感じです。ドラえもんのねイラストがここ書かれてますね。ドラえもん GO ですね。この GO なんとか GO とドラえもんのレッツ GO の GO かな、そういう2つの意味があるかもしれませんね。で車両がねこう2両見えてるんですけども、実際の車両の写真で、あとここにはドラえもんのイラストが書いてます。実際の車両これ3両編成なんですかね。でプラレールもこれね3両なんで、あれですよね、フル編成ですよね。嬉しい乗ってみたいなこれ。でパッケージね、上の部分ははいこうなっております。でここにね3両編成の写真で、そこの部分はあこちらにもね写真載ってますね。で左に行くと電池の入れ方、スイッチの入れ方が書いてます。で蓋の部分ね、はい、ざっとねこんな感じのデザインですね。反対側ははいこうなってます。あ、ドラえもんのお尻ね、通り抜けフープですよこれね、かわいい。で背面です。後ろにははい、ここに今回のね西武鉄道ドラえもん号の説明が書いてます。西武鉄道3万系ドラえもん号は、車両の顔の部品や乗車扉などにドラえもんのデザインがラッピングされており、車内も楽しいドラえもんの装飾が施されています。絶対楽しいこれね。で僕今知りました、どうやらシールが付属されてるみたいですね。好きなところにシールを貼ってオリジナル車両にしようね。もうぜひこれあのお子さんは貼ってください。大人のコレクターはシール大事にしましょうであとはまあ注意書きですね、よく読んで遊んでいただいて。で今回袋なしで、これ借り切るんで、これバーコードのところにシール貼ってあります。ペロンと自転車でね、これ裸で持って帰って、このすんごい恥ずかしかったで、ちなみに値段はこれ2400円ぐらいかな。まあこの時期あのサンタさんに非常にあの優しいあのドラえもん号となってるんで、ぜひねご検討くださいまあとりあえず、ね、その話は一回置いといて、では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 ドラえもん号ね楽しんでいきましょう。プラレールはねあんまりねこう新作ってねやっぱねバンバン出ないんでね、ほんと楽しみですね。では行きますか。今年最後がめっちゃ可愛い車両っていうのがまあ素敵ですよね。よいしょ。お、中はこれはいつもの紙で、これがプラ列車カードね、おなじみのプラ列車カード。でこのちっちゃい袋にねちょっとシール入ってるんで、よし出しましょう。このようなねシールが入っておりました。ドラえもんが4人かな、こんな感じでね4つのイラストが書かれているシールです。写真を参考に好きなところに貼ろうって書いてるんで、まああのコレクターなんで僕はこれ大事にしておきます。もしちびっこが見ていたら大人になったらわかるはずです。ではでは車両の方で見ていきましょうか。お待たせいたしました。ではでは行きますね。まずははいこちら後尾車ですね。はい、まあもうとにかくめっちゃ可愛いんですけどね。ではでは行きます。ベースの車両は3万系になってますね。なのでグレタマのやつと一緒かな。はい、まずねもう顔ほんと可愛いですね。ドラえもんのこれ鼻とヒゲですね。そしてこれ首輪に鈴かな、まあこんな感じで描かれてます。この部分はあプリントですね、しっかりとプリント仕上げ、いいねいいね。でライトの部分も細かい塗装とか入ってて、窓もまあ塗りつぶしタイプの塗装になってますね。まあただちょっとシールかと思ってたんですけど、本当にこれシールじゃないのかな、じゃないんですよ多分。しっかり見てもねこれプリント塗装なんで、いいね。でこれねもうほんとボディのデザインがねこう青と白でドラえもんっぽさめちゃめちゃ出てる。で側面はいこちらね横こんな感じになっております。まあ一番もう目立つのはこの真ん中の扉です。はい、ドラえもんの顔になってますね。鼻とひげと首輪と鈴ですね。で目の部分がねこれあのドアの窓になってるんですけど、これちょっと怖いよ可愛いけど怖いまあでも素敵な車両デザインですよね。でそれ以外のドアの窓の部分は全て穴開きになってて、でこの2つはグレーの塗装で、あとここも穴開きになってます。でこちらにドラえもん号というね文字もプリントでしっかりと書いてますね。まあ特にほんとシールとかないんでクオリティは高いんじゃないでしょうか。いいね、結構写真にほんと近いですよね。まあデザインがね結構まあそんな複雑なデザインじゃないんで、この車両自体がまあほんと実写にこう忠実ではないかなと。
で連結部分ですね、まあこちらはプラレールなんでね仕方ないですね。シンプルにこんな感じになっております。で反対側の側面もはいこうなっておりまして、シンプルながらしっかりと忠実にデザインは再現されてますね。窓の開き方とかこのね塗りつぶしなどは反対側と同じです。で屋根の部分ですが、はいこちら側はこうなっておりますね。まあシンプルですが、こちら空調の室外機とかがありますね。で底の部分はこんな感じと、まあ、ということで、はい、まず最初はね、これ、後尾車でしたけども、いやー、とにかくもう、可愛いね。はい、素敵な、もう、ラッピングドラえもん号になっておりました。まあ、他の2両もね、似たような感じだと思うんですけど、ではでは、ちょっと見ていきましょう。続きましてが、はい、2両目ですね。中間車になります。まず、連結部分ですが、はい、こちらは前の部分、そして、後ろ側ですね。まあ、こうなっております。で側面のデザインですが、まあ、そんなにさっきの後尾車とは変わりはないですね。真ん中の扉の部分がドラえもんの顔になってますね。まあもう可愛いの一言です。はい、あ向こう側が見えてちょっとほらギョロってなってるこれこのショット若干怖いなこれいいねいいね、面白いこれ。でこちらにもドラえもん号の文字ですね。で反対側のデザインも同じような感じになっておりまして、ここも光をこう入れてみるとドラえもんがこうギョロギョロ見ているような、まあ、こんな遊びもできるんでぜひ皆さんやってみてください。これちょっと面白いですよ今ちょっとカメラ越しにやってるんですけど面白い。で屋根の部分ですが、はい中間車はこのような仕上がりですね。ここにパンタグラフついております。で空調の機械と、で底の部分はこんな感じです。まあ、ということでね、まあ、シンプルイズベストですね。中間車も、もうとてもね、忠実にね、できていたと思います。まあ、ほんと可愛い車両にね、仕上がっておりました。では、続きましてが、先頭車になります。ではでは、行きましょう。はい、先頭車は、はい、まず顔の部分ですね。このようになっております。まあ、後尾車と同じですが、ライトのカラーがシルバーからここ黄色になって、その上の部分が赤に塗られてた部分は黒色になってますね。あ、ちょっと並べましょうかね。わかりやすいように。はい、こんな感じの色の塗り分けになってるんでね。まあ、しっかりとね、中間車、後尾車は見分けられるデザインになってますね。で、他はもう同じですが、ここも、やっぱりシールじゃないね。しっかりとプリントですね。素晴らしい。なので、今回本当まあ、一切多分シールはない感じですかね。いいね、いいね。で、側面。はい、横はね、こうなっております。もちろんこちらもね、ドアの部分がね、ドラえもんの顔です。ただ、こう動力シャーシなので、向こう側がちょっとこう斜めってるんですよ、これね。で、こちらにもドラえもん号と書かれております。で反対側ははいこうなっておりまして、まあデザインは同じですが、まあもちろんこちら側もバッチリと、まあ、今回3両ともまあ似たような本当デザインになってますね。で屋根の部分はこうなっておりまして、室外機、そして今回これスピードはオフオンハイってなってるんですけど、どうなんでしょうこれ3段階なのかな、多分ね違うと思うんですよね。うん、で底の部分ははいこうなっております。まあ動力シャーシは乗せ替え OK のシャーシですね。でここにフジコプロと、ここはプリントになってます。さあさあ、それではね電池を入れてね走行準備していきましょう。はい、もうおなじみです、ここのね部分のネジをドライバーで緩めます。でボディカバーをパカッと外しまして、動力のタイプははいこのタイプですね。まあまあ一番こう新しいタイプなんですかね。まあなので多分もう絶対これはね、もうスピードはねもうオンオフだけだと思います。で電池ですね、炭酸電池1本です。このシャーシはですね、マイナスをねこう進行方向じゃなくて後ろ側ですね、なのでプラスを進行方向に向けてこのようにね装着していきます。でボディカバー、後ろの爪を先に引っ掛けて装着いたしまして、ネジをしっかりと、よし締めておくと、くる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 いきましょう。ゲット、はいこれで OK。 さあではちょっとね走行チェックいきましょうか。動作チェックですね、電源オン、1段階ですね。はい、こんな感じになってます。バッチリですね、早いなまあなのでこのボディカバー自体はねちょっとこう前のやつを流用してるんで、表記自体はオフオンハイになってるんですが、スピードは1段階です。まあ2段階にしたい方はまあ他のねあの2段階仕様のね動力車とこう取り替えるとね2段階で遊ぶことができます。まあお子さんとかちょっと不思議があるかもしれないんで、渡す前に動力変えてあげるのもいいかもしれませんね。さあではでは連結していきましょうか。はい、これで一応フル編成になるんですかね。はい、来ましたよ、3両編成バーンと、めっちゃ可愛いねこんなんね、もう感想は本当可愛い、よくできてるしかねもう言いようがないですけど本当可愛いですねこれね。いやグレタマとかもねやっぱいいんですけど、
ドラえもんはもう僕言ったらね、まあ、結構そこそこのおじさんなんですけど、もうちっちゃい頃から楽しませてもらってるんで、これほどね、まあ、スーパーマリオと同じで親しみのあるキャラクターはもうないんですよ。なのでいや最高ですね。こんな電車走ってるなんてもう普段乗れる人超羨ましい。いやいいな、これ乗ってみたいな、めっちゃ可愛いよこれ。さあさあそれではね、ちょっとねもうずっと見続けてしまいそうなんで、では続きましてね、簡単ですがね、走行の方もねちょっとね見ていきましょう。さあでは行きたいと思いますが、この電車ほどこうブルーのレールが似合う車両もそうそうないかもしれませんね。いやめっちゃぴったりよね。さあではドラえもん号参りましょう。レッツゴー。はいはい、ということで今回は新しくね登場しました、もう今年最後の新作のプラレールになるんでしょうか、 SC03 番の西武鉄道ドラえもん号、こちらをね見ていきましょうか。さあ皆様ねいかがだったでしょうか。というかですね、今頃気づきましたね、僕ねすごい鈍感でございました。あのここに載ってる写真で実際の車両の写真かと思ったんですけど、これめっちゃプラレールですよね。よく見たらレールとか車輪とかもうめちゃくちゃプラレールなんで、そりゃこれ見てね、これ見たらねもう実写に忠実だってこれ思っちゃいますよね。一緒だもん。ボケてましたね。まあ、なので、まあ、この人ね何言ってんだろうってね思う人ちょっとねいるかもしれませんけど、最後でちょっとこれ訂正させていただきます。いや実際の車両写真ねちゃんと見ときゃよかったこれ。まあでもこれ走ってたら可愛いんでもう全然いいと思います。ていうかあれですよね、こっちの写真ねあれなんですよ、ここの部分ほらこれシールじゃないですか、シールなんですよね。でドアのとことかはもうシールなので、多分これ自体は試作品の写真なのかな。なので実際のねこっちの車両の方が出来がね多分いいと思うんでね、車両自体はとてもねもうフルラッピングなってるんで、めちゃめちゃねもう素晴らしい仕様になってるんで、まあ本当にね気になる方はぜひねお早めにね手にしてみてください。で入れ替えでね廃盤になっちゃう、こうあれグレタマのスマイルラッピングトレインでしたっけ、そちらの方もねぜひねお早めにねチェックしておいてください。あとはそうですね、あのサンタさんですね、サンタさんもぜひねこちらね、まあ、結構あの欲しがるお子さん多いかもしれませんので、まあ気になるサンタさんはねぜひお早めに。まあということで、ね、今回はねこの後に終了したいと思います。おもチャンネルのタルでした。皆様のねチャンネル登録やねコメント評価どんどんお待ちしておりますのでよろしくお願いします。あとねツイッターやインスタ、そしてね最近ではね LINE の公式アカウントの方でそちら限定のね動画もね配信してるんで、ぜひねお友達登録よろしくお願いします。では今回も最後までご覧いただきまして本当にありがとうございました。またね他の動画でぜひお会いしましょう。ではではごきげんよう、さよなら、バイバイ。